どうもおこぱんにちは、プチプチです。どうも皆さんこんにちは、サノです。映ってね、半分、顔半分ぐらいしか映ってない。というわけで今日もタダクラパート4、あれ4だっけ、4でも久しぶりすぎて忘れてんじゃねえかよというわけで今日もタダクラパート4やっていきましょう。今日のトラウマ、一緒の部活の友達がね、アリの研究するんだって言って部活やめてったは？はじゃねえよ、ちょっと女友達にカラオケに行こうと LINE で誘ったら、送った相手が間違えて母親に送っていた。おい、生まれちゃった。何やってんの、何お前は生命を誕生させてんだよ。生まれちゃった。おい、今産んだ我が子を貴様は殺そうとするなんて、なんて邪道な人間なんだ貴様は。葬式は来週の水曜日で、ってことで今日は何しよう。今日は自動稲刈り機を作るよ。作ろうもっとなんかこうテンポよくできない。今日は自動稲刈り機を作るよ。ダメだぞ今の。じゃだから今日は何しようって言ったら、ピチピチさん今日はね、ネギにしようと思うよみたいな感じに、こうなんて言うんだろう、ほらワクワクさん、ワクワクさんとゴロリみたいな感じのペアで行こう。俺がゴロリ、お前がワクワクさんよ。オッケー。あ、オッケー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 。で、ワクワクさん今日は、ちょっと待って。ということで今日は自動稲刈り機を作っていきたいと思います。俺作り方わからんけど。俺も作り方わからん。やる気あんのかこの二人。準備するもの、水、ディスペンサー、ポッパー、ワク、ワクワクさん。ワクワクさん、ワクワクさんいた。ここで出てきた。ワクワクさんいたわ。別にワクワクさんはいねえけど。土、レッドストーン、ボタン、土。ということで早速作っていくんですけど、二人ともやり方がわからないので、ウィキペディアさんに協力をいただきました。ありがとうございます、ウィキペディアさん。そしてグーグルの皆さん、誠にどうもありがとうございます。ありがとうございます。まあということで、自動稲刈り機は何かっていうと、その僕たち最近肉しか食べていません。羊ちゃんたちの肉や鶏ちゃんたちの肉、これらの肉を使って僕たち今まで生活してきました。もうそれはひどいことだ、それはひどいことなんだ、そう僕は解釈したんです。はい。人間はなぜ必要ともしないものを食べるのであるのか。もう始まりましたよ、なんか聞いてあげてくださいね皆さん。羊、牛、鶏、これらは別に食べなくてもいい存在なのに、人間はその味を好んでよく食べてしまう一体なぜだ、なぜ植物で我慢できない、なぜパンや小麦、同じだな、パンと小麦、パンなぜパンで我慢できないのか僕にはよくわからない。そう、私たち人間に与えられたのはそういったことを考える時間だ。終わった。終わりました。はい。はい。で、そう、はい、そういう感じに、僕は考えて、よし、じゃあ、富士山を登ろう、そう思いました。ということで、今回、富士山を登りたいと思います。レッツゴー。いや、企画変わってて、意味わかんねえ。じゃあ、早速寝ましょう。もう夜なんでね。もう作る気ねえだろ、これね。じゃあ、早速作っていきましょう。じゃあ、1段目は、なんかね、こう、水路。はい、水路が必要なんだよ。あ、うん、穴だ。今すぐここを埋めてくれ。1段上げて作りましょう。何やって、そこに全部13やっちゃダメでしょ。ここが真ん中なんだから。あ、そっか。バカでしょ、あなた。あなたバカでしょ。バランスというものを考えなさい。じゃあ1段目作りましょう。じゃあ俺今3つ置いたから、じゃあうん、今3つじゃん。で、これ13個なんで、あと10個あるじゃん。うん、だから俺が1って言ったら、3度も2でそっちつけて、うん、俺が3って言ったら3度は4ってそっちつけて、俺5って言ったら6ってつける。
くよ。交互につけるよ。で、いくよ。OK。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい。じゃあ、縦いく、縦。じゃあ、縦向こうやって。縦。せーの。2、3、4、5、6、7、8。オッケー、じゃあ塗りつぶしてこう。オッケー。タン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 縦4ね、4ブロック。1、2、3。で、これで1、2、3、4。これぐらいかな。で、この上にあの水が出るところを今から作ります。あはん、今日ね、うん、寝てた寝てたわ、私。いつものことやん。今日ずっと寝てたよ。朝起きて、うん、朝8時ぐらいに起きて、今日 は結構早めに起きれたな。よし、ちょっと編集しよっかっつって編集して、うん、気がついたら寝てた。テレテテテレテテ。いやいや、事件でもなんでもねえよ。はい、これがなんか水が出るところらしい。で、これに、うわ、うん、またもう一段、ここに1個と、はいはい、ここに2個と、ここに2個に、ここに、で、ここに、ディスペンサーを、ボタン消えた。え、持ってるよ俺。あ、ボタン持ってんの？持ってるよ。なんでよ、このセクハラ。なんでセクハラなんだよ。という感じ、形だけは一応なんかできたっぽいんですけど、ここが問題です、はい、ボタンを押して水が流れるかどうかちょっとテストしてみます。お前、流れに決まってんだろお前な。いやー、どうだろうな。じゃあ一回ちょっとサンドさんポチッと押してみてください。はん、さあ全部に行き渡ったらいいんだけどな。あ、待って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 ちょっと待って、1マス多かったっぽくない？ポチッとな。ほら、一マス多い。ほら。おー、いい。あ、待って、ここだけ来てない、水。え？こっちも来てない、ここだけ。これ来てない。今のところこれで OK なので、じゃ、とりあえず、クワであの、畑を耕していきたいと思います。妖怪なんでもぶっ飛ばし、熊のマシンで、今日も行くのさ。さあ、全部色が変わったら OK。 お、これ来たんじゃない？まか不思議。うるせえバカ野郎。おい、ということで、朝になったら早速この機械を使ってみようと思うので、とりあえず一回寝ます。いや、やっと終わったよ、この長い戦いが。ああ、ついに俺たちの勝利か。そうだ、僕たちの勝利だ。てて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 。あ、あれ、あれ、あ、先輩、種切れました。あ、あざっす。先輩、種切れてしまいました。どうします、先輩。種がない、どうしよう。種がなかったら僕たちは生きていけないじゃないか。あ、じゃあ僕たちの種使おうか。ごめん、下ネタやった。あ、そういうことね。僕まだ子供だから分かりません。というわけで、種を植えることができたんですけど、このままじゃあ次のパートで動かすことになるので、このコップを使って成長させたいと思います。おい、お前何やってんだよ。はい、お前ここ耕してね。バカ野郎お前。それ、おー、すっごいニョキニョキ増えてる。すごいね。さて、元気に元気な我が子たちに育っておくれ。ということで、皆さん無事完成しました。イエーイ。何分かかったこれ作るのに。作るのに制作時間1時間35分24秒かかりました。
ということで、僕たちマイクラ初心者なので、ものすごく時間がかかってしまいましたが、無事成功することができました。自動稲刈り機でーす、はい、やったぜ、イエーイ。では流してください。いきます。3、2、1、ゴー。おお、おお、すごいね。なんか若干はみ出てるけど、若干はみ出てるし、なんかすごい、なんかこの松明のところにすっげーなんか流れてるけど、ね、まあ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 いいんじゃない。まあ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 、というわけで皆さん、やっとできました全自動、はい、稲刈り機。まあこれでね、隣にいる豚や、あ、豚はいなかったわ、鶏や羊、そして牛、これらを食べずに生きていけるわけです。まあでもたまにお腹が空くので食べたいと思います。というわけでまた次回お会いしましょう。またよろしく、バイバイ、バイバイ。じゃあサンドさん、はい、こっち来て、種これ全部あげるから植えといてね。ぶち殺す。